こんばんは、ベリピーです。今日はね、とてもね、重要なニュースをお届けしたいと思いますので、皆様ちゃんとご視聴していただければと思います。もう一度言います。今日はね、とても大切なニュースをこれからお読みしたいと思います。それではそのニュースをお届けします。電池いらない、いりません。五輪汚職は札幌でも必ず起きると専門家。悪い電通マン排除だけでは済まないという。東京五輪パラリンピックをめぐる汚職事件は底なしの様相だ。電通元専務で大会組織委員会元理事の高橋の逮捕状皮切りに汚職は次々と明らかになっている。札幌市が目指す2030年の冬季大会では透明性をカバーできるかと、五輪と広告会社との関係を念でたって言っても無理です。あのね、専門家のね、本ちゃんが言ってることは正しいと思う。本ちゃんね、全く不可能でしょう。本当にリセットしたいと考えるなら、胃の一番にやるべきことは電通を外すことです。その通りです。あのね、専門家じゃなくてもおばちゃんもわかると思う。みんなもそう思うでしょ。これだけのことさ、やっといて、まだ広告代理店としてなんかこういう大きなプロジェクトに加わる意味がちょっとよくわかりません。なんで政府はいつもなんか問題を起こす電通を使うのかしら。なんかあるっていうことなの？よくわからないけども。だって今まですごく問題いろいろ起こしてますよね。なのにもかかわらず電通を使う理由って何なんでしょうか。おばちゃんにはよく意味がニャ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 、本当に意味がニャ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 、おばちゃん思うんだけど、これ統一と同じでさ、電通と関わってる政治家どんどん突き止めていくっていうのが一番大切なんじゃないかなと思うんだけども、これって国のプロジェクトになるわけじゃない。いいのかしら、そんななんかの不祥事を起こした企業を採用してて。だって一般企業だともう出入り禁止になっちゃうでしょ。あと向こう何年そういうプロジェクトに関われないとか。なんで、ね、電通だけいつも、だから森ちゃんだけじゃないと思う気がするんだけど。だって今もう追い詰められてて、もうそんなことできない次元に今突入してるじゃない。にもかかわらず、もうガンガン、電通っていろんなところに食い込んでんでしょ？誰とお付き合いしてんのかしら。ちょっと、電通に聞きたいんだけど、おばちゃん誰にも言わない。ここだけでしか言わないから、お願い。誰から仲良くしてもらってんのかしら。あなたのブラザー教えてちょうだいよ。ほんとここだけしか言わないからね。もしよかったらちょっとおばちゃんにこそっとお願いや。今ね、外来種のシミというね、いやもう、なんか紙を食べる虫が、博物館でいっぱい見つかってんだって。特にあの、北海道とか九州とか今寒い地方のところで。でね、早いんだって。虫を食べるさ、虫を食べちゃって、本を食べるさ、虫っていっぱいいるじゃん、日本にも。いやもう、なんていうの、動きがやばいらしいわよ、早くて。でね、繁殖力がすごくて、この縦1ミリの虫なんだけども、なんか、メスしかもう今のところ発見されてないんだって。で、そのメス一匹だけ、とりあえず、観察してみたら、一匹でもどんどん繁殖していくんだって。やばいでしょ。だから、今ね、古文書とか、いっぱいなんか被害が出んじゃないかっていうね、ニュースになってます。だから、ものすごいスピードで全国に広がっていっちゃうんじゃないのかなっていう。今までのこういう、なんと、紙とかさ、そういうの食べる、害虫を駆除する、そういうなんか装置みたいなのがあるらしいのよ。でも、それにはもう、対応できなくなるぐらいの繁殖力だから、今頭抱えてるみたいよ。
味薄かったら言ってくださいね。はい。飲み物どうする鍋、うん、ゆっくりでいいか、うん、はい、店の裏側って見える人あまりいないと思うんで。ああ、そっか。あ、おはようございます。あと、先食べた方が酸っぱいよね。甘酒今日ね、酒粕の美味しいのはどっちがいい？麹と。お酒っぽいのはやっぱり。あ、麹だよ。麹だよね。いいですか？宣伝にしてあげてください。バナナ甘酒なんて初めて聞きました。そう、こう、多分甘酒とバナナがすごい合うんですよ。何それ？どんなの？あ、甘酒にバナナが。ここのね、ポパイライス、どっちかっていうとね、ほうれん草のピラフとチャーハンのハーフ&ハーフって感じかな、うん、いや普通に美味しい。これはなんかちょっと違う、なんかもう別次元のなんか見たことないものが出るかなと思ったけど、これはよくあると思う。問題はね、芝オムライスなのよ。なんか芝漬け入ってんの、うん、おばちゃん思うんだけど、芝漬けの芝ライスだと思うのね、これ。うまいよ。うん、正直に言ってしまうけど、いやこれはね、ぶっちゃけうまい。芝漬けのピラフって感じかな。バターピラフかなんか、なんかいろんなちょっと具材を入れた、それに芝漬けをね、まぶしたみたいな感じで。それでこのね、電蜜ってやつ、これくず餅をさ、作る過程で、なんか途中の段階で止めて、ちょっと変わったものを作ろうと思ったんだって。それでそのくず餅の途中の状態のものをデザートとして出してるのよ。黒蜜かけて。いや、まあ、これもうまいよ。うん。でさ、お店のおばちゃんとめちゃくちゃ仲良くなっちゃって、いろいろ話してたらさ、友達もいっぱい来たのよ。で、友達もなんていうの、わいわい集まってきて、いろいろさ、え、どっから来たのとかって、もうめちゃくちゃ仲良くなっちゃってさ、ごめんなさい、長いしちゃったわ。それで、後から入ってきてさ、奥さん同士、がね、いろいろ頼んでて、で、おばちゃんと仲良くなったさ、お客さんがさ、あれも取らなくていいの、あれは変わってんのよって言うから、え、何ですかって言ったら、甘酒のバナナバージョンなんだって。バナナ甘酒。え、何それと思って。おばちゃんびっくりしてたらさ、そのさ、若い奥さんたちがさ、あ、どうしてあげたんですかって言ったら、なんか変わったもの飲んでるなと思いましてって言ったら、写真撮っていいですよって言って、写真撮らせてもらったのよ。うん。なんか、ここ、すごい、いろんな人とブラザーになっちゃったんだけど。うん。だから、ほんわかするお店でした。うん。私を物にしたいなら、もっと、つびびとくる、相談をよこしてみなさいよ。男なら、それぐらいできなくて、どうするの？そんなんじゃ、ファンコは乾いたままよ。全然乾いたままなんだからね。東京市クラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4に「ね」という書き
込みがあるのね。あれってどういう意味かしら。